いいよね、あれもいろんな種類あるけど、1曲目はなんかこう、なんだろうな、淡々とした中にね、こう素敵なことがあるんだなっていう感じがするんですよ。2曲目はやっぱりもう嫌になっちゃうぐらい綺麗なんですね。クラシックの曲の中でどの、メロディーが一番好きかって言われたら、このマスカーニの感想曲選ぶかなっていうぐらい本当に大好きで、聴いていただけて嬉しいです。ありがとうございます。ちょっとね、次の曲で、一部は最後にしたいんですけれども、クリスマスの曲、肌輝いたりないな、あれ、こんなところに鈴があるなっていうちょっと鈴を振りながら歌ってみたいと思います。2曲、マライア・キャリーの